最初ちょっと間違えまして取り直しましたんですけども、これは納車したのはジャガーの F タイプという車です。でこれは F タイプは X152 という、プロジェクトコートで開発され、2011年1月のフランクフルトモーターショーで発表されたコンセプトカーである CX16 と同じサイズ。で最初はソフトトップのコンバーチブルのみが発売され、ロサンゼルスオートショー2013年でクーペ版も発売された。で2014年6月24日に F タイプでプロジェクト内が発売され、原点250台。2016年の3月1日でジュネーブ国際モーターショーにて F タイプ SBR クーペというのが発売された、ものになりますね。で日本市場での経歴を言いますと、2013年の5月には F タイプ V8S の販売が開始され、2014年の1月 F タイプクーペ、F タイプ S クーペ、F タイプ R クーペの販売開始、2014年1月コンバーチブルの2015年モデルが発売開始、 F タイプ S コンバーチブルが発売開始、で2014年11月20日2016年モデルが発売、新たに 4WD 車 F タイプ R クーペ AWD が追加されたほか、 F タイプ S クーペに 6NT が追加されています。F タイプ S コンバーチブルはカタログを失っていますね。で2016年の1月6日は特別商社 F タイププロフェッショナルデザインコンベレーションが発売され、20台限定と。で2016年5月20日に F タイプ SVR クーペ、F タイプ SVR コンバーチブルが発売。エンジンはスーパーチャージ付き5リッター V8 で最高出力は575倍、最大トルクは 74.4kg。で2017年9月29日に2018キロメートルが発売。2リッター直四ターボ、インジュニウムガスエンジンが追加設定されたほか、ラインナップが充実された。また2018年モデルは限定グレード、4色スポーツが発売。で2018年6月4日に2019年モデルが発売され、また日本では発売5周年を記念した特別仕様車、F タイプフリースタイルが発売され、限定15台。そして2019年1月19日、2020年モデルの特集が開始され、また2020年モデル限定グレード、チェッカーブラックエディションというのが発売されたそうですね。でそれがまあこの車になるということで、まあ、特徴的な、この車が特徴であると。でこれは2011年の9月にフランクモーターショーで、コンセプトカーとしてですね、CX16 としてまあ出されたらしいんですが、まあ、それが交渉だったので、まあ、市販化に至ったと、いうことらしいですね。で、この、車でして、ダガーに2人。で、この、あの、マッチボックスというのは、こういう風なね、スペックもこう書かれていて、こういう風になっているというのが、まあ、なかなかいいなというところです。で、これはミラーもついていますし、こういう風にドアもね、こういう風に開けられるようになっているというのが、なかなかいいですよね。で、内装もこういう風になっていて、非常によくできているなという感じになっていてね。まあ、ジャガーのこういうスポーツ使ったら久しぶりに見たかなという感じなんですが、なかなかこれもこれでよくできてるなというところで、まあ、好きな車種の一台ではあるかなというところをまあ感じさせてくれる、そういった車になっていて非常にいいなと思いました。どうもありがとうございます。